背景旅人様、こちらは見どころ満載です。東北新幹線はやてがお送りします。宮城県仙台市、この町には名所がいっぱい。どう回ろう、迷うあなたにおすすめなのがループル仙台。短時間で仙台の魅力を堪能できる循環バス。1日乗車券なら何度でも乗り降りできますよ。森の都を象徴する常禅寺通りの木にもすっかり夏の装い。仙台メディアテーク、そして名曲「荒城の月」の作詞者土井万水の邸宅へ。彼の愛した写真や書画がそのまま残されています。自分のペースでフラッと降りてたっぷり満喫。これが仙台の今どきな楽しみ方。いろんな顔に出会えます。駅へ着いたら牛タンも忘れずに。牛タン通りにはおいしい香りがプンプン。他じゃ味わえない分厚くて柔らかいタンに舌鼓。あなたもぶらりとどうですか。背景旅人様、こちらは笑顔でいっぱいです。東北新幹線はやてがお送りします。東北の玄関口仙台駅、今日はここからリゾートみのりに乗ってとっておきの旅に出かけます。さあ出発進行。のどかな沿線の景色にほっこり。失礼します。お待たせいたしました。こちら黒田銘菓の山の神饅頭をお持ちいたしました。ありがとうございます。驚きましたか。これは梅物セットというお楽しみ。駅へ泊まるたびにその土地ならではのうまいものが配られるんです。次々出されるご当地食材に夢中で景色を見るのを忘れそう。おいしい列車に揺られることおよそ2時間弱。奥州三名湯の一つ、千年の歴史を刻む湯の里鳴子温泉に到着。この地の源泉の数は400本近く。昔から東北の湯治場としても有名なお湯で、ゆったりリラックス、思わず笑みがあふれ出る、そんな幸せなひとときをいかがですか。背景旅人様、こちらの美味は健在です。東北新幹線はやてがお送りします。宮城県石巻市、あの日から2度目の夏がやってきます。街の表情は変わったけれども、人々の思いはそのまんま。復興ふれあい商店街にはプレハブ小屋で作られたお店がいくつも並んでいます。こんにちは。いらっしゃいませ。お店と工場の方が津波で被災を受けましたので、もうやめようって思いましたけれども、お客様が背中を押してくれて、
それで再開しました。あ、そうなんですね。少しずつ確実に前へ。石巻といえばあの食材もついに復活しました。今はもういろんな浜で牡蠣が取れるようになって、夢はあの三陸牡蠣小屋街道ということで、あのいっぱい作って街道を作ろうと。本当に大きい。焼き牡蠣は口が少し開いてきたら食べ頃。あっつあつだから気をつけて。石巻の美味しさ、舌で感じにきませんか？うん、美味しい。背景、旅人様、こちらはキラキラ輝いています。東北新幹線はやてがお送りします。宮城県南三陸町、地震の被害を受け深い傷跡を残す町、そして今だけの顔に出会える町。こちらの工房で一つ一つ手作りしているのは復興支援の一つ、オクトパスくん。南三陸はあのタコの名産地なんですね。あ、そうなんです。オクトパスかの合格祈願のためのグッズなんですけど、はい、英語でタコオクトパスっていうので、はい、オクトパスするオクトパスくん。もう一度元気な南三陸を、東北を目指して、復興タコとしてみんなに元気を送っています。今年2月にオープンした仮設商店街には全国から多くの人が訪れています。おいしいものを頬張りながら今の町の素顔を知る。おいしいですね。そして夏といえば南三陸の海が育んだウニを豪快に盛り付けたキラキラウニ丼。肉厚の昆布をいっぱい食べて育った極上ウニがたっぷり。究極の一杯、いかがですか？背景、旅人様、こちらは伝統の楽しみであふれています。JR 東日本がお送りします。青森県弘前市、肌寒いこの季節、部屋にこもってないでこんな体験の旅はいかが？こちら総徳寺では朝から座禅を体験することができます。静寂の空間で心を無に、心のモヤモヤを実は弘前には一日あれば存分に楽しめる旅のスポットがたくさんあるんですよ。続いては青森の伝統工芸品、こぎん刺しに挑戦。江戸時代に弘前に伝わった刺し子の技法の一つで、柄のパターンは100以上にもなるんです。さあ上手にできるかな？丁寧に教えてくれるから初心者でも安心。そして津軽三味線の体験も、時に激しく時に哀愁漂う三味線の調べはまさに津軽のソウル。こんな体験の旅いかがですか？はい。背景、旅人様、こちらは心もお腹も
大満足です。JR 東日本がお送りします。青森県の浅虫温泉、寒さが増すにつれ恋しくなるのがあったかいお湯。平安時代に発見された浅虫温泉は東北の熱海とも呼ばれる人気温泉街です。実はこの町には美味しいお楽しみがいっぱい。まずはご飯が全く見えないくらいてんこ盛りのマグロ丼。マグロね、はい、あの青森県大間産と塩釜の東もの日本で一番だと思うマグロですね。その時に美味しいマグロを全国からお取り寄せ。ありがとうございます、うん、美味しいお楽しみは温泉街にある9つの宿でも。青森の食材を使ったスイーツが楽しめるんです。中にはユニークな食べ方も。とろけるプリンは足湯に浸かりながらいただく。こんな体験ができるのも浅虫温泉ならでは。温泉に癒され美食に癒される、最高の贅沢満喫しに来ませんか。背景旅人様、こちらは旬を迎えています。JR 東日本がお送りします。青森県弘前市、青森のフルーツといえばご存知、日本一の生産量を誇るリンゴ。そんなリンゴの町、リンゴを堪能するこんな美味しい旅はいかが。今この町のアップルパイが注目を集めているんです。美味しそう。新品種で新しい紅の夢っていうリンゴを使わせていただいていて、酸味の結構ある美味しいリンゴです。お店ごとに趣向を凝らしていて、いろんな美味しさに出会えます。こちらでいただけるのはシナモンで香り付けした煮リンゴがとろっとろのアップルパイ。生地のバターの香りと爽やかなリンゴの究極のコラボレーション。そしてまだまだ全く違うアップルパイもおすすめです。ちょっぴり大人な空間でいただく一品、それがこちら。パイの上に特製リンゴジャムとスライスリンゴをオン。お気に入りを見つけに来ませんか。背景旅人様、こちらは極上の朝の始まりです。JR 東日本がお送りします。青森県八戸市、今日は朝一番から存分に楽しめる旅をご紹介。毎週日曜日に走る、その名も朝ぐる。朝一番でお願いします。はい、わかりました。朝取りたての果物であり野菜であり、はいはい、だいたい400ぐらいの店舗が並ぶ。大きい。まずは朝6時からやっている日本最大級の朝市で腹ごしらえ。毎週日曜日限定で400ものお店が並びます。大きい。でも
八戸ならではの新鮮魚介も満載。その場で焼きたてを頬張るのも最高。うわあ、プリプリだ。朝グルは朝6時ホテルにタクシーでお迎え、元気いっぱいの八戸を案内してくれます。市場の後タクシーで向かってくれるのは地元で愛されている癒しの銭湯、港から戻ってきた漁師さん御用達。そのため早朝から開いているのが八戸の特徴。早起きは三文の徳。素敵な朝を迎えに行きませんか。